ますね。はい。はい。で、はい。じゃあ行きます。はい。どうぞ。はい。時刻は2時半を回りました。オレンジカフェの時間です。MC は福岡県若年性認知症サポートセンターの阿部が務めてまいります。この番組は宜野湾ヒルズ通り、FM 宜野湾海の見える木のスタジオに、今日は残念ですが、録音でいきたいと思っております。そしてこの後3時まで放送いたします。皆様最後までお付き合いください。この番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスは797@fmginowan.com。また FM 宜野湾ではツイキャスト、YouTube ライブで映像と音声をネット配信しています。FM 宜野湾のホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。お気軽に参加してくださいね。ぜひ YouTube チャンネル登録お願いします。またサイマル放送も行っております。スマホで聞く場合、アプリリスラジカ、マイチューナラジオをダウンロードしていただいたら、いつでもこのラジオを楽しむことができますので、皆様のご視聴しやすい環境に合わせて番組に参加してくださいね。始まりました。オレンジカフェです。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、はい、今日はマナミンがやってるチーズモブの話を少し、だいぶ聞いてないですよね。チーズモブどうなったそうのでかっすていう。ね。そうですね。でも去なんか年の最確か近、クリスマスかな。うん。そう、でも阿部さんとこうやって収録とかするたびに気にかけていただいて、すごいありがたいです。いや、そんなことないですよ。はい。どんな 感じはですい。か？最近はい。は、でも私も、なんだろう、前までは結構ツイッターで、こう、リスナーさんとか、いろんなパーソナリティさんとかから、生理用品、こう、受け取ったのを、逐一、SNS にアップして報告みたいな感じでしてたんですけど、もう最近それがちょっと追いつかなくて 申し訳ないことに。で、もう要所要所で、まあ、私の自分の番組使ってちょっと皆さんにありがとうございますって言ったりとか、近況をおそうなん話ししてだ。るっていう感じなんですけど、でもおかげさまで、今もすごい継続的にこう支援してくれる人もいらっしゃるし、そう新しなんくだ。こう送っていただく方もいて、常に生理用品は何て言うんですかね、ある状態、まあ、届いたりで、渡して、また届いて、渡して届いてみたいな感じで繰り返してます。なるほど、いいですね。だいぶ最初にこのチーズモブが始まった時には、そんなにこの生理用品のことって広くなかったと思うんですよ。それが今結構いろんなところのトイレとか、そういうところでも生理用品、このカードを持ってきてくれたら渡しますとか、そういうのが始まったなって思って見てます。でも確かにそうですよね。なんか私が本当に最初このチーズモブで集め始めた時とかって、やっぱ阿部さんが言うように、なんかそういう、もしかしたらカードすらも見かけなかったりとか、なんか生理の貧困って言っても、なんか「ん？」みたいな人が多かったなーっていうのを今こう思い出すと、そうですよそんね。な感じでなんしたか、ね。うん。で、ましてそういうのはほら、昔から自分たち買うものってイメージから、やっぱりそういう人たちがいるから、それは寄付することって大事ねっていう考え方も出てきたりとか、あとはフードバンクとかで配るときに生理用品も配るようになってるとか、いろいろ皆さん変わってきたなと思ってて、そう、なんかよかっ私たですもよね。やっていく中で、なんだろう、最初はそういう、まあ、経済的にとか諸事情でこう生理用品を得ることができない人たちがいるんだよっていうところから、で、それを知ってちょっと衝撃を受けて始めたっていうのが入り口なんですけど、こう活動していく中で、3年くらい多分学ぶんですけど、なんかいろんなパターンの生理用品を必要としてる人がいるなっていうのに、なんかそう気でづすかよされるというね。か。あると思います。だからやっぱり男性にはなかなかわからない自分だと思うんですよね。だからその中でそういうのがあるといいなって思って、で特に被災が起きた時とか、被災地にやっぱそういうものは必要なんですよね。おむつとかそういうのはみんな怒られてくるんですけど、なかなかそういう生理用品とかになると後になっちゃって、大変だろうなって思ったりしてました。なので、
それこそこの今年1月に能登うのんうんう地震んうんうが起きて、でそのんうんうんうん時に真っ先に思ったのがまず生理用品送りたいだったんですよ。ででもそのいろんなこうニュースがどんどん出てくる中で、まずそういう物資を届ける道すら断たれてしまってるとか、なんか送ることで余計向こうが混乱しちゃうみたいなっていうのを見た時に、なんかこのまあその本当は物として送りたいけど送れないっていう、ちょっとなんかこのもやもやじゃないですけど、でなんかああ何もできないのかっていうところから、まあ、とりあえずじゃあそのものを買うためのお金、まあ、要は募金だったらできるなっていうとでころすよで、ね。そう結局募金に移ったんですけど、そうなんかね、ただ単にこう突発的そうにですよね。送りたいと思っても送れないもんなんだなっていうの。そうなんですよ。郵便事情とか宅急便事情が止まっちゃうので、だから私もね、最初、その前の地震ですね、東日本大震災の時に、パソコンとプリンターが欲しいっていう依頼が来たんですよ。で、要はパソコンがあると、プリンターとつなげたらいろんな情報をみんなに配ることができる。ただそれが流されてないって言われたので、パソコンと、まあ、家にあったパソコンでも使えないのがあって、まあ、これだったらいいかなっていうのと、プリントがなかったので、夫のプリンターを盗みました。これで、夫のプリンターを盗ん、夫のプリンターを取った後の、そこに、海賊が盗みましたって書いておきました。衝で撃もの 怒られなかったですけど、大丈夫でしたか？でも大丈夫、それで、それを送ったら、なんかずっとその後も、こんなんで助かりましたっていうことを言われて、で、その次にね、やっぱり大事だなと思ったのが、普通のサイズのパンツとかブラジャー来るんですよね。でも、ちょっとほら、体格のいい方のブラジャーとパンツって来ないから、それ大事ねって言って、その当時ヘルパーステーションの仲間と一緒に、そういうのを買い付けて、で、送りました。で、やっぱりそういうのもね、なかなか送ってこないって言って喜ばれたので、でもそれをね、また作業しないといけないですね。ビニール袋入れとか、そういうのをするときに、うちのデイサービスのおじいちゃんとおばあちゃんに手伝わせたら、ものすごく盛り上がってました。おばあ、ほんと上品そうに見えるおばあちゃまがですね、もう真っ赤なブラジャー見て、まあ、こんなのしたいわーっていうのを見て、こういう刺激もいいのかなって思いながら。だからね、作業をするっていうところでも活性化するし、そういうのちょっともら見った人て。も だからなんかそういうのがあったりとか、あとそうですね、あとなんかそういう時にあと思ったの、薬を送りました。薬がやっぱりないって言われて、それで、で薬がやっぱりね、なくなるんですよね。でほら、常備があった薬とかも全部流されてなかったので、普通のまあ一般的な風邪薬みたいなのとかいろいろ買って送って、でそれもやっぱ郵便局に行くと特別便みたいなんで送ってもらったんですよ。普通の郵便じゃ行かないんですよ。だから被災地に送るっていうことだったら、その特別便みたいなんで送ってくれたんで、それでパソコンも送ったしっていうのがあってですね。そういうのがあるんですね。まあでもそうですよね。その普通の郵便とはね、どうしても優先順位も多そうなん分で違す。うし、もちろん。そうなんですよ。で、個人に送るってみんな殺到するけど、そういった避難所とかに送るって言ったら、やっぱそういうのはできるっていうのがあってですね。でも本当に今どこであるかわからないからですね。ねえ、そうですね。思まったしてりしや、ました。ね、やっぱりその、まあ、こういう私もチーツモブやることで、そういう生理用品とかで困ってる人たちの現状っていうのを知ることができたので、今回のその地震の時とかも結構その現地ではやっぱり、なんだろう、優先順位がすごい低いところに生理用品が置かれてて、ね、とても、なんていうんですか、もう生活できないじゃないですか、こんな。で、その被災された時にたまたまその生理かぶっちゃってとかってなったら、大変でしょうね。ねえ、またバもう、ランス崩れちゃうから、ホルモンバランス。だから、そんなつもりなかったってなるとか。だから、やっぱトイレ問題にもそれは行くんですよね。やっぱり、トイレに行った時にね、そういうものがどうやって処理をすればいいのかって、あったりとか、いろんなことが多分、
それ一つからでも見えてくるのかなと思っててね。うん、だからそう考えるとね、こういう被災地の問題とかって目に見える部分じゃないところに本当にたくさんあるんだなっていうか、そうなんですよ。だから皆さんはほら被災地にいろんなものを送っていくんだけど、例えばこの避難所に100人の人がいますってなった時に、届いた品物が99個しかなかったら配れないんですよ、平等性にかけるから、ということは積まれちゃうんですよね。うん、だからそういうのを考えると、やっぱり送るっていうのは難しいのかなって思うこともあったりして、そうか、そういうこともあるんですね。そう、行政がやっていくのでね、やっぱりね、じゃあ1個足りひんはどっから持ってくるんだとか、ありますよね。難しい問題もあるなって思ったりして、うん、でも今結構石川はまだまだね、片付いてないっていうか手が入ってないっていうことも聞いてるので、そこがもう少し変わっていかないと、あの友達のね、被災したところずっと帰れてなくて、帰ったらなんか1階がなんか野良猫かなんかの住処になってたって言ってました。あ、だって開けっぱなしでしょ。そっか、でもそうですよね。そうなってたらもうね、持っていけるものが限られてくるって言って、だからやっぱり大変だなって思ったりしました。でね、でもこの間、津波警報出たでしょ、沖縄県。出ました、はい。あれでこの間糸満市の人と話すことがあってね、そしたらやっぱりね、みんな車で逃げようとするけど、車で逃げようとすると車が渋滞して動かない。だから今後考えていく部分があるよねって話題になってました。津波って、いいですか、すいません。宜野湾もそれこそ海に、ね、面してる地域があるじゃないですか。そこでたまたま それこそビーチにいたパーソナリティさんがいて、でその人ももうつい思わずやっぱ車でこう出ちゃって、でそしたら案の定こう車の、ね、渋滞にはまってしまって、でその渋滞にはまってるプラス、なんかその横道から入ってこようとした車両が、そういうなんか介護車両みたいな、なんかどっかのそういう福祉施設の車両だったらしいんですよ。でそのパーソナリティさんはその人たちに一応道を譲ろうと思ってなんかやったけど、結局譲ってもその車も全然進めないくらい渋滞で動かなくて、っていう感じだったって言ってました。なんか岩手に私ずっと行ってたからですね、みんなでね、もうね、何でもかでももう振り投げてっていうかね、てんでんこんこって何か言うんですけど、それでね、山の上に逃げなさいっていうね、そういった申し伝えがあって、ある地域ではそれをやって夜とかでも何でも練習してたから、結構その子はいざ会った時にみんな逃げたので、どうもなかったっていうところもあるんですね。でもあれも持っていこう、これも持っていこうとか思って車で行かないとってすると、逆に車で流されたらもうどうしようもできない。ね、だから津波って来るでしょ、みんなね、津波って来るだけじゃなくて持ってきますからね。そこもみんなで学習しとかないと、みんななんとなくこうビッグウェーブが来てかぶる、それで終わりと思ってる。ビッグウェーブはかぶった後持ってきますからね、それ、引っ張っていくんですよね。そうです、だから海の中に全部持っていっちゃいます。だから海の中にある船もどっか道端に乗っかったりもあるし、だからそういうあるでしょ、そういう水の力ってすごいから、そういうのも日頃からみんなで考えておかないといけないんだろうなって思って。そうなんだ。だから川の横なんか絶対行ったらダメです。川登ってきますから、津波になったら。ねえ、だからちょっとそれで気になったのが、なんか宜野湾のそれこそ海側のその地域に結構そういうなんか福祉施設があるんですよ、何個か。でその人たちって例えば今後そういう、ね、沖縄にもこうやって今回津波警報出たみたいに津波来る可能性ってあるじゃないですか。そんな時になんかどうやってあの人たちは逃げるんだろうみたいな。逃げるっていうのも、外に逃げるって方法もあれば上に上がるって方法もあるんですよね。あ、上に上がるがあるのか。だからもしかしてその2階建てなのか3階建てなのか分かりませんけど、高さがある段階だったら大体津波はここまで来るっていうのを予測が立ってるんですよね。今どこでもここまでが来るだろうと。確かに。それよりも高いところに上がって、その津波が引くのを待つっ
ていうやり方もある。みんな外に逃げようと思うけど、うん、外に逃げるとかえって危ない。例えば山とかそういうとこが近くにあって、はい、山のてっぺんまで登れたらいいけど、登る前に来ますからなっていう、うん、ね、それだった、うん、よりは、ね、うん、高さを目指してこうあれした方がいいですもんね。なんか津波っていうのはある程度のとこガッと入って持っていくけど、うん、上まで上がってこれなかったらそれで来ないから、うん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 、だからそこで避難するって方法もあるし、その避難するときにどういうふうに避難するかっていう方法とか、誰が誰を連れて手を引くかとか、そういうことを決めておくことが大事だと、うん、みんなパニックになるから、うんうん、そう思うんですよ、はい、ちょっとこの辺でコマーシャル入れてもらっていいですか。はい、じゃあ CM 行きます。はい、 OK です。じゃあ一旦ここで CM 行って、はい、まあ、うん、じゃああと8分くらい、そうですね、あと8分ぐらいですね、だからちょうどいけるかなと思う、はい、じゃあ行きますね。はい、はいはい、じゃあどうぞ。はい、今日は残念ながら生放送できないんですが、今一生懸命いろんな話をする中で、今は災害のについての話を今ね、はい、しているところです、うん、だからすごく特に認知症の人とか知的障害の人たちに声をかけるときも、はい、みんなが怖い顔で声かけると思うんですよ、自分も大変だから、うん、そうすると、うん、みんな顔とかで聴覚の人もそうですけど、うん、顔の表情で読むので、うん、絶対に怖がっていかないと思うんですよ。あ、うん、だから私よく言うんですけど、その人が好きなことを聞いててねって言うんですよ。例えばうちの娘も知的障害なんですけど、うん、イケメンが大好きなんです。イケメンがむっちゃ好きなんです。だからうちのむっちゃです、むっちゃが好きです。イケメンがいたらもうポヤーンってするのが好きで、で広告でもイケメンの写真があったら折りたたんで置くような人なので、はい、うん、なんかそしたらね、イケメンのお兄ちゃんがね、うん、あっちで呼んでたよって言ったら行くと思うんですよ。あ、なるほど、うん、そんなね、逃げようって言われてもダメなんですよ。うん、あっちでイケメンのお兄さん呼んでるよみたいな。そうそう、それとかあとね、向こうに行ったら美味しいビールが冷えてるよとかね、その人が一番ね好きなことを言ってあげると、ね、はい、気持ちよくみんな行くじゃないですか。うん、うん、そういうふうに誘導するっていうか声かけする方が絶対、うん、なんていうのかな、スムーズに、うん、逃げれるんじゃないかって思うんですよ。うん、それを皆さんは必死になって力ずくでしようと思えば思うほど、何をされるんだろうって恐怖からみんな暴れたりとかするんですよね、うん、で暴れたら大変だってなるから、私は今そういった災害のですね時に逃げる計画っていうのってみんな市町村とか立てないといけないんですよ。そういった社会に援護してあげないといけない人とかですね、うん、そういう人たちの声かけっていうのも知っておくといいのかなって思うんですよ。だから例えばマナミも何て言われたら食べ物何が好きでしたっけ、ケーキでしたっけ、私あそうケーキも好きです、甘いの好きです、うん、じゃあマナミンのためにね、美味しい甘いもの用意したから一緒に食べたいのよ、向こうに行かないとないんだけど行かないと行くでしょ。行きますね見たって笑ってよっしゃ、はい、なんかなって思いながらにっこりね、だからそういうふうに言う声かけっていうのを知っておけばいい、うん、そうすれば、うん、私は大事と思うし、逆に今そう、うん、登録しなさいっていうのを言ってるんですよ、うん、災害時に例えば連れていかないといけない人を、はい、そしたら民生委員さんとかいろんな役員の人たちがその人助けに来るって言ってるんですけど、うん、私は絶対登録しないと思ってます、自分の娘を、うん、だってうちの娘のせいで、うん、ね、他の人の命がなくなるってもありえないと思ってるので、うん、娘がなくなるのも運命と思って私思ってるから、うん、やっぱそういう気持ちでいないと、うん、うちはやっぱ私の考えですよ、障害持ってるから、うん、当然みんながしてもらって当たり前じゃなくて、日頃からどうすればいいかを考えていくことが大事かと思ってる、うん、ね、まずは自分たちでできることは何があるかっていうところで、うん、ですよね、うん、そうなん、だからやっぱり災害の時一番ね、みんなの心の中にね、うん、ほっとしたのはラジオだって言いました。真っ暗の中でもラジオが聞こえてきて、うん、別に頑張ろうとかじゃないけど情報も聞こえるんだけど、うん、歌がかかったりするとホッとするとかね、だから私災害でこそラジオの役割ってすごくあるんだなと思って、なるほど、うん、で特にそれも大きなラジオじゃなくてコミュニティラジオ、うんうん、そういったラジオが
活躍したなっていうのは思ってます。だからやっぱそういうのをね、これからも。で、みんなほら、逃げてくださいとか、なんとかしないでくださいってよくテレビで叫んでるじゃないですか。あ、叫んでますね。あれはやめてほしいなと思います。煽るだけだと思余って。計に不だからね、安を。そうなんですよ。だからね、もっと優しくね、なんかね、言ってあげた方がみんな動くんじゃないかなと思ってて、皆さんのことを考えたら、今が逃げ時だと思うので逃げた方がいいですよって、逃げるときはこうやって逃げてくださいねって、優しく言えばいいのにっていつも思ってて。ね。なんかそれは私も今後ちょっと意識しておきたいですね。これから台風の季節が沖縄はやってくるので。そうですね。で、逃げてって言われた時にどこに行ってみんな思うんですよ。確かに ね、津波の時もあれでしたよ。みんなね、逃げてって言われるけどどこにって。だから具体的に皆さんね、津波っていうのは水が来るからこんな風になるからね、もうなるべく高いところに行ってくださいところ、それで歩いてくれるまよとかって押してくれたことですからね。で、あれがなるでしょ、災害のやつが携帯でもなるでしなりまょ、すいや、あんまね。りいい音じゃん。ロケット機もなるでしょ、もう高子じゃなくて、なんかセメントのあるとこに逃げてください。どこにって思うんですよ。ね、そう、でもそうですよね。だから、なんか逆にこういう時みんなが慌ててる時だからこそ落ち着いて喋ってくれてありがたいなって、皆さん大丈夫ですよって、落ち着いて行動してくださいって、こういうふうなところに行ったらいいって聞いてるので、落ち着いてそういうとこに逃げてもらえると安心ですとかいうふうな表現の方がみんなもちょっとクールダウンするかもしれない。ねえ、そうぜですひ頑張っね。て。頑張り思まいす。ます。そんなこと。今日はなんか災害の話も盛り 上がりましたそうね。でちすいつもね。の代わりね。そう、でも、よかったですね。でも、ちょうど本当にに。ねこれから台風来るえ。し、この前ね、ちょうどそういう津波のあれとかもあって、で、あと一つ、ミサイルの、なんていうんですか、あれが鳴ったりとか、やっぱ最近怖いことがね、多いので、そんな時に、やっぱそういうラジオをつけてる人たちに、少しでもなんかね、安心材料になるとかっていうところも、また役割なんだなっていうのを。そうなんですよ。誰も落ち着いていませんからね、周りの人はね。ね、怖い、あの音でがも、怖いラでジオすのもんね。と、男怖いよねって言ってあげてもいいよね。この男怖いから怖いけど大丈夫よって、落ち着いて行動すれば、何もないからって、落ち着くことが一番よなんて言ってくれて落ち着きますよね。ね。だからそういう役割もラジオにはできると私は思っている。ぜひ。りやっがてとうごみざています。ください。参考にしまはす。い。いえ、今日はこんな感じで終わりますが、また皆さんと今度は生放送でお会いできればと思っております。そうですね。阿部さん、は今い。日はありがとうございました。いえ、ありがとうございました。じゃあ、これで終わります。さようなら。OK。